にちは。今回はホンダの CB7 半フォアのバイク紹介をしていきたいと思います。じゃあちょっといろいろ聞いていきます。でまずはハンドル周りからで。ハンドル周りは S 絞り。 S 絞り。そう闇屋さんのやつですか。もうね。でメーターとかヘッドライトとかメッキにして、これも名古屋仕様のホーンね、メッキのホーンつけてって感じですね。シビエですね。そうシビエのヘッドライトと、これ LED のフォグか。 LED のフォグで白色に。後でじゃあ見せてもらってもいいですか。いいね。で足回りはシングル。そうシングルで、純正で、スポークとかもメッキにしてね、結構テカテカな感じ。じゃあ次、外装は黒とシルバーのカラーで、一応黒色がクラウンのカラーがベースになってて、シルバーは別に特にこだわりのなしのシルバーのライン。綺麗ですね。これチームのマークが入ってるんですね。さりげなくね、黒色合わせて。でタンデムがなんだこれは。タンデムはロングですか。ロングかな。ロングか。でこれもチームのね、なんだっけ、タンデムのあれだよ。あれついてるよね。で2掛け振ってね、ここもちょっとワンポイントで変えて。エンジン周り、エンジン黒なんですね。そう、エンジンもまた動画上げるんですけど、これ黒く下ろして塗って、でヘッドカバーっていうかな、もうメッキに変わってて、エンジン周りはちょくちょくメッキに変わってるのかな。エンジンガードもついて、チェーンカバーもメッキ。メッキついてチカチカですね。そう、もう黒とシルバーとかメッキで統一してるんで、めちゃめちゃ締まってる車両ですね、これは。なんか次やりたいこととかあるんですか。次はもうエンジンとかはメッキ、程よい感じになってるんで、次はこの辺のスイッチ関係をメッキにしていけば、もう完成体になりますね、これは。そうなんですね。じゃあさっきのライト見せてもらってもいいですか。おお、チカチカ明るいですね。後ろもついてるんですか。なんか後ろも一応ね、その辺が LED のライトついて、ホタルは赤色で。じゃあちょっとエンジン始動お願いします。サイレンサーもそんな程よい、ちょうどいいぐらいですよね。ちょうどいいバッフル入ってるんで、いいですね。近所迷惑じゃないです。マフラーはメッキにしたいんで、誰か交換してくれる人いたらコメントください。そうだね、待ってます。じゃあ今回はまたバイク紹介終わるんで、バイバイ。